今回のホームはネッス・セグコペア。因縁の対決、勝利の女神が微笑むのはどのペアだ。ペアパチンコバトル第5章8回戦バトルスタート。こっちの匂いですね、このパッパね、いただきだね今日は、まあ、皆さん無双は一緒、ね、まあ無双ちょっとね、2回連続また打つのって思うでしょ。やめてください、大丈夫です、わらしめますわらしめってもいいかな。多分下手するとこれはね、最後そんな早く埋まんない。リングストッカーでダメだったらすぐこっち来よう、早めに。ちょっと回してみますか、うん、じゃあやりました、リングですよ、よかったですね。映像ね、好きですもんね。さあさあ、今日はですね、くじ引きで負けちゃったんで選べないんですけど、ちょっとまだ決まってないんですよね。塩野さんが今日はイヤホンしてると思います？してないに500円。してない。今ね、塩野さんがイヤホンしてないに500円って言ったらね、当たったんだ500円。俺何回目？8回目ぐらいかなリアル。あ、このエリアちょっとブラックライト、早く決めてくれよトーク長いよ、長く映ろうとしてんだよあれな、テレビ？テレビこれ何？早く決めろ、これ何？テレビなの？あ、テレビ？テレビ？おい、おい、おじさん何？フジテレビか、フジテレビか、え？フジテレビか、ガロ、ほら、だからどう打つんすか？何打つんすか？で、早く決めないと俺ら選べない。いや、もう決まってます、もう選んでください。決めた？はい。あ、じゃあこっち。え？海？ちょっと俺らの知ってる立ち回りじゃないな、あれ怖いな。よし、おね、行きましょう。はーい、オービーブラックライトでスタートしたいと思います。頑張りますはい、行きましょう。決勝トーナメント進出を目指す塩野・塩姉ペアは近江物語ブラックのライトバージョンをチョイス。するとわずか6回転。おお、おお、よしよね、びっくりした。何今プレミア、今ロックがひっくり返って急になりましたね。あんまで俺ゾーンあんま見たことないな。私もほとんど見たことないです。あるっていうのは聞いてたぐらい。プレミアから逆転大当たり、幸先よし。6回転か、よし、6回転早い。 ST 引けるかな、はい、何モード選んでる？海モードです。海モード、お、変動ロングだぜ。おい、よし、やりました。さあ、これちょうど向こうのチーム、おお、来た来た来た、オッケーオッケー。これ16なのかな、どうですかね、8ラウンド以上だけど。ああ、まあそうだね、16欲しいね、16欲しい。まあでも4よりはいいですね。ああ、全然全然全然。さあ、我々は、リングの天から実践開始したいと思います。まあ、早めにね、いろいろ決断するためにもちょっとサクサクいって、そうですね、そして全勝しましょう。そうですな、はい、頑張っていきましょう。頑張ります、頑張ります。全勝を目指し、久しぶりに手堅くリングの天デジを打つネッス・セグコペア。すると、こちらも当たった当たった当たった。はい、まあ当たったね、うん、いい音ね、当たりました、ありがとうございます。はい、オンタだって、はい、様子見だと思ったけど当たったね、やっぱりね。1000円、10回転、イエーイ、 OK、 OK、 OK、
アマデジらしい早い初当たりを見せたネッス。さらに、ありがとうございます。 Thank you。 はい、行きます。あとはこいつの、そうですね、大当たり ST 中の、まあ、25% ですねが、この4ラウンド学園以外なので、まあ 12% しかないですからね。俺これ毎回やってるだろ、ビクンってくんの。ダメだ、どんだけ打っても慣れないっす。どうしようこれ、びっくりしちゃう。あ、レミちゃんさ、はい、びっくり打ってみればだったら。私も思った、びっくり打とうかな、ただびっくり打ったことないっすよね。あ、そう。ここでキクリの地獄祭りに移動したセグコ。すると23回転。あ、祭りゾーンと潰しました。あ、行くね。これかな。それは当たるね。先読みの祭りゾーン突入。この台は初当たりが軽い台なので、もちろん。この台は連鎖歩中に当てることで継続率約 90% のお祭りラッシュに突入するが、果たして。見事一発でラッシュを射止めたセグコは、展開が早すぎて全然わからない。1000円でまあこれなら十分なんじゃないかな。まあ状況的にはそんなに悪くない、粘っていけると思います。おお、早っ。セグちゃん早いのよ、この台。全然わからん。めっちゃ早いのよ。だから、流れに身を任せてワーキャー言ってれば大丈夫。心強い。早くも5連達成のセグコは、さらに。わあ、全回転。説明しよう。お祭りチャレンジは安心ルートとチャレンジルートが選択可能。チャレンジルートなら16ラウンドと2ラウンドが1対1。セグコはどれを選ぶ。そういうこと、選べるからラウンド。え、ちょっとじゃあこれチャレンジルートを選んだら16ラウンド多いのかな。割合的に言ったら確か多いとかではなかったと思う。あ、そう、うん、2分1。あれどうだっけ。じゃあ忘れた、運試し後で調べます。おい、やったじゃん。見事16ラウンド大当たりをゲット。アマデジでこれはでかい。あった、ティランノアリアもバレットチャンスすごい好きだった。セグちゃん、はい、楽しいかい。楽しいとかね、初めてラッシュ入ったんだ実は。あ、そうなんだ。いや、 そこまでが大変だからね。まさか本当に初回で。これで7連目。
こちらも出だしは順調。ジーン。まあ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 、でもね、まあでもこれは結構アドバンテージですよ。移動しようとしていたと思えば、そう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 、お土産付きでね、うん、ちょっと旅に出ますか。旅に、旅、当たってますがな。リングの甘か、あんま出ないよ、あんまり。でもそう考えて出すからな。そうなんですよ、いつもそう言って。そうなんだよ、ほんとね、甘じゃない出玉感を出してくるから。この後、ガンダムラストシューティングを打つも手応え全くなし。足取りが重いな。投資が徐々にかさみ始める2人は一転してピンチに陥ってしまう。4連で終了したネッスはあっさり90回転で引き戻し、わーっわあった。金は熱いですから。難なく2連目ゲット。よし、ビクってならなかったぞ。で、今見てる方、どうせアマデジじゃねえかお前って思ってる方、マックスだと思って見てください。俺はマックスだと思って打てますから、ええ、皆さんもね、マックスと思っていきましょう。ええ、出玉は打たない。 ST 残りわずかに追い込まれても、あれ、これってやっぱり金だったんだね。よー、いいとこで行けた。かいよ、まいかい、こらいっていうね。まあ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 、よろしい、よし。1600と表記ですけど、まあ先発ちょいって感じかな。いや、とりあえずこれで一箱ちょいになってるだけありがたいですからね。来た、こっち来た、これどうしよう、これどうしよう、どうしたのか。うわ、持ってるな。ちゅうか、いや、アマですから。ガローとかも見てたし、まあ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 、ずっとグルグルしてたのは見てるんですけど、まあ、ガロー打つんですか。ガロー打つよ。ガローは出られたら困るから、海打ってくださいよ。あー、もう頭きた。もう全然決めないですよね。優柔なので、ね、一方、お祭りラッシュが7連で終了したセグコは大移動。すると、あ、すごい、この程度で当たっちゃうんだ。2回目、2回目ラッシュが入った。超嬉しい、気持ちいいはず、気持ちよくなるはず。こっから気持ちよくなるはず、気持ちよくなるはず。セグコはまたもやお祭りラッシュに突入。前回以上の出玉を見せられるのか。やった、あぶねえ、マジ本当ちょっとね、胃がやばかった。胃酸がちょっと逆流し始めてた。鳴らしたいな、せっかくプラッキングバッグを選んだし。やべ、来た、回転数止まった、来た、来た、一辺押してみる。イエイ、あー、いいね、いい音ですね。それそれ、これで5連目。さらに、どうしよう、いや、出玉がちょっと溜まるまでは9ラウンドにしようかな。お、保守的に。え、やっちゃう。いやいや、どっちでもいいんじゃないですか。またしても16ラウンド大当たりゲット。セグコ乗ってきた。ああ、もう一本持ってるな。2人とも後ろに箱あります。
立ち回り強いの。いや硬いよ。あとは無双か。無双打ってみます。あ無双打とうか。あ無双来ちゃったかとうとう。新北斗無双に移動した追い込まれ気味の塩の塩姉ペア、もう後がないぞ、頑張れ。あ一撃当選チャンス、神頼み神頼み。えい、あえ神頼み神頼み。なんだっけもう何回も。でもあの私裏ボタンやって失敗したんで ST 入んないかもしれないです。ああそうか。うわー塩ね、ほんとすげえよ。よーし、よかった。ああれ今レインボーだったんで入る。あ入ります。あ入る。よっしゃ。うわーラッキー。ここでここでここでどうにかするしかない。やっぱ無双だねって言いたいよね。やっぱ無双だねって言いたいです。痛いね、私も無双したい。とりあえずリーチですよね。そうだね。もう ST はお、なれなれなれ。あーならない。あーこれが来たらもう当たりです。大丈夫だ。よし確定。はい俺見たことないこんなの。もう ST2 X 秒打ギミック出たらもう大当たりの。これすげえ俺初めて見たこの画面。ムービー宿命回想ムービーは嬉しい嬉しい16ラウンド大当たり。うわうわイエイブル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 。これでもなんか下がってくとき寂しい感じしますね。まあまあまあお家帰ろうみたいな。ゆっくり16ラウンド優勝。待って、うん、なってない。しかも変えよう、強いんだもん。自制チャージの煽りください。煽りだけでいい。あー出して煽り。あはい。おおよかった。しょうね喉が痛い。喉が痛い。やったー。いややるわ本当すごい。もう16？いやでも、ま、8ラウンドですね。ランプが。頑張れ。順調に大当たりを重ねる塩根はこれで4連目。乗ってきたぞ。まあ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 。塩根頑張って。チャーギさん頑張って。チャーギー。おーのー。四連ちゃん。と思いきや四連で終了。微妙。まあでも当たっただけいいですね。いやいやもう全然。とりあえず。とその時塩野の台に大チャンスが。あ覚醒した。お。ブレム、赤へブレム。まあ仕方ないですね。お、4兄弟だ。お、しかも赤文字。いや、金。これ外したら超やばいっす。やばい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 。塩ね。銀は余裕で外れるんですけど。まあまあもう昇格演出で赤が止まるイメージしといて。4からの。これはもう。なんと大チャンス、運命の一人一からの信頼度約 80% の金タイトル。これは外せない。果たして4兄弟ので、は赤テロに七星赤。よし、まあ、当然です。当然ですね今のは。いやでも知り上がりでしたね。予告とかは大したことなかったですよね。俺さっぱり分からなかった。ここから赤い図柄が止まるんですよね。もう俺はここしか考えてなかった。4からの、おお、さすが余裕ですよ。
かった。やった。塩の歓喜の初当たりゲット。しかも ST 付き。メンタル弱い、メンタル弱い。メンタル弱い。メンタル弱い。よし、5連。最低。最低はもう平均で。目標を5連と定めた塩野、ちょっと不安だが。やだこういうの、俺もう本当無理だわ。あ、変わった。赤に変わりましたね。これ熱くない？多分チャンスアップじゃないですかね。ならんな。あ、でも間宮だし油断できない。あ、赤文字レナレナレナ。あ、なったなった。やりましたね。お母さんやったよ。これは16だからね。なんか俺の感じとしては苦労したから苦労したから。よーし、よし、これで3連でいいや。そんな一回来たから。最初の頃これをレインボーと俺勘違いしてて。色合い的に、色合い的に。お、あー、でも大チャンス。赤ずくらいでバッ星4だったら、これは逃げないで。まあ結構じゃないのかな。もうマジでリアクションできない。すごい、ドキドキ。めっちゃホッとしたか。いや、しおれ、俺はこの勝利かけてるんだよ。3連を達成したしおのはこの後も絶好調。やったー、危なかったどう最近、ねえ、どうよ、どうなんだい、どう、ほら、解放しないと、どう、ダメだよ、ほら、ほら、どう。セクちゃん大変。はい。セクちゃん聞こえる？聞こえるよ。あのね、右打ちしてる人いる。え、嘘。うん、あら、当てられちゃった。当てられちゃってるね。いや、意外と使ってない可能性まであるな、あれ。押したくなかったけど、まあまあ、1500円目です。1500円目です。相手ペアに当てられてもどこか余裕の2人。しかし、もう一度見に行くと、ちょっとちらっと見えちゃったんですけど、うん、4箱ぐらい。マジか。積んでる。いや、アマじゃないね。うん、エーバー？エーバー？エーバーかな。エーバーも怖いんだ、怖いっちゃ怖いんだけどね。いや、久々になんか殴り合いですね。そう？いや、なんかいつもなんか大概相手が沈んでる印象が。あ、確かにね。ここ、うちらが北斗武装で勝負だって言った時に限って相手が勝手に自滅していくってパターンでしたからね。ついにアマデジコーナーから相手ペアを引きずり下ろした塩の塩姉ペア。さらに塩姉の台にも、お、覚醒した。私も赤にはなりますね、きっと。お、エンブレム赤。よし。あ、4兄弟だ。4兄弟の、あ、金タイトルではないけど、まあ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 、テロップはこれ当たっちゃうんじゃないの。私も当たればゴズ柄なんで入るんですよ。ここで当てればダブル ST へ。華麗なる逆転劇を決められるのか。金柄に惑わされちゃダメだ。ダメだ。だいぶ熱いですけど惑わされて。激引け、激引け、声激引け、普通のか。よし、ほら、よっしゃー、キリン柄、キリン柄恐るに足らずよ。
いりませんでしたね。いりません、いりません。もう今の塩レーンに気にがらは無用ですよ。いや、まさか2人で ST とはね。ですね。素晴らしい。あの通路に立ち尽くしていた時とは考えられませんが。ふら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 。おー、リンダ。おー。ならないぞ。しようね、まだそんなこと言っているのか。必ずしもならないから赤テロ、まあいけるでしょ。お、鳴った鳴った。よっしゃ、よっしゃ、いいぞ。よし、こうなると完全に2人のターン。新北斗無双のポテンシャルを最大限に発揮して大当たりを積み重ねる。ほら、来た、ほら来た、早いよ、ほら早い早い。16だよ、絶対16。あーもう、あれ、まあじゃあ終わらないってことですね。また4で、そう、終わらないですね。いやー、もう戻ってきました、やっぱり。おー、やったじゃないですか。うわー、もう北斗簡単だな、もう。いいな、いいな、いい子だ、いい子だ。おー、次変えようかな。おー、ここでいけた。いいですね、先生方でもここでいけるのは。塩ね、すげえなぁ。16欲しいからの引きってこいって。あー、4ラウンドばっかり。確かに。あー、表記、表記で一番。いや、なんとか、なんとか20連したいね。なんとか20連、なんとか。欲がでかくなってる。気持ちが大きくなったのか、目標を20連に切り替えた塩野。すると7点じゃないっすか。ありがとう。かっこいい。よっしゃよっしゃよっしゃ。いいな、16ラウンド方式。よっしゃ、ここで、これはほら、どんどん速くなってる。ほんとだ、塩根頑張っ。ちょっと16取らずして終わることはできない。取らずして終わらないよ。あー、30回切ってもうた。塩根頑張って。当たりは当たりだからね。あー、これはでも熱いパターンですよね。リンダシーテロップ、これ先制してもいいんじゃない。先制、オッケー、あぶね、強い、塩根強い。あー、危ない危ない、強いわ。天井落ちちゃった。天井12号バリン。あー、道は長い。うわー、合わせ16ラウンド、合わせ3回連続4ラウンドと振り分けに苦しむ塩根。すると、あー、やったやったじゃん。やっと来ました、しおれ。お待たせ。えい、よーし。まあまあ、とりあえずは。やっと。よー、やったやったやったね。セキちゃん。はいはい。気泡。あら、出ちゃってる。どっちも。どっちも当たっとる。どっちもラッシュ？あれ入ってるね。あ、うっそ。よくないね。すごいな。いや、こうなってくると意地でもあの人らには負けたくないけどね。いや、もううちらじゃマックス打つ
なくなっちゃったんで、ね、逆転を許しマックスのエヴァンゲリオン10に移動してきたネッス・セグコペア、再び巻き返すことができるのか。かっかえ来たね。礼拝家行くんじゃね。お嬢ちゃん、ほらいただいたね。当たった、やった、おめでとうございます。礼拝家だぜ。来たよ、いきなり。いやー、もうはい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 、出ました。シリーズ通して後半になると異常に引き立ちになる選手が出てきましたね、これ。はい、当たった。いやー、当たってます。おい、ガッシャコーン、惜しいけどね。大チャンスの礼拝家発生。セグコ、このチャンスを射止められるのか。でも、ああ、しばかれた。ああ、ダメだ。ああ、いやー。はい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 、了解です。いや、30分後に終わるって言ってたのにさ、こういうことされちゃ困るよね、本当ね。いや、待っちゃうよね。あのコメントちゃんと言いながらやります。いや、全くひでえよ、ほんと。もう負けでいいから終わる？負けでいいよ。この後前半戦、2人は大当たりを引けることはなかった。一方、現在5連中のイケイケ絶好調シオネーは、また無双ゾーン。ここでね、ラスト16ラウンド2連チャン。しよね、これで16ラウンド大当たり2連続。出玉を急激に伸ばし始める。おお、やっぱり赤セリフスタート。プレミアセリフサウザーだと何なんですかね。おお、当たった。どうなんだって。でも、おお、TKZ すごい。いやーし、いいよ。パーフェクトキリンゾーンからの8連目。さらにさらに9連目かな。おお、七星チャージ止まってる。保留連ですね。おお、それ16じゃない、確定ではないと思います。おお、16ですね。やっぱすいません、カメラさん、お腹空いてますよね。そうですね、すいません、本当に塩レーンがすいません。塩レーン出しすぎだぞ。すいません。あと10連頑張る。ちょうどその後、シオネーは9連で終了。長い長い前半戦を終えた。仲良し、9連すれば十分ですね。すいません、お昼行きましょう。まあ、あの2人が押したせいでさ、実戦時間が後半短くなってんじゃん。そうなんすよ、うん、そうなので、エヴァを打つと現状、時間的に当たるかどうかが微妙、プラス当たったところで、まあ、追いつけるかどうかがさらに微妙になる。そうなんです、各編中で実戦時間終了になっちゃうと、うん、この番組そこで終わりなんで、取り切り OK ではないので。え、どうしよう。とりあえずね、熱的に今便意が半端ないんで、俺トイレ行ってきていいかなって感じ。 OK、 それは一番大事。 OKOK、 うん。現状、圧倒的に優位を保ちながら後半戦打つ台を探す塩の塩姉ペアだが、塩姉決めて、
北斗無双打つ。あ、そう。よし。いやー、お早めに当たってたな。まあいいや、もうこれ打とう。仕方がない、早い段階で当たることを願おう。勝負しよう。よしよしよし、いざ勝負。覚悟を決め、引き続きエヴァンゲリオン10を打つネッス・セグコペア。大逆転の奇跡は起きるのか。あー、これかー。レベル3まで行ってくんねえかな、おまけで。うん、レベル3行った。お、あるぞ、あるある、あるぞ。エピソード行った、あるぞあるぞ。知らねえぞ。お、チャンス出た。刺さったよ。ここはぶっ刺したよ。9って、あれ超激アツじゃなかったっけ。じゃなかったっけ。俺、あれよく覚えてないよ。よく覚えてないけど。わー、すごい。9だよ。お願いっていうか、まあ、当たるんだけど。じゃないだよね。あれちょっと、なんとエピソードリーチの9出現。さすがネッス、追い込まれると強い。さい、やったー。いや、どけよ、逆転じゃん。うわ、びっくりした。やったやった、セグちゃんやりましたよ。私お願いします。ありがとうございます、頑張ります。お願いします。もう完全にちょっと諦めかけていたんですけれども、まあこっからですね、これがどんだけ伸びるか。時間的にね、意外とまだあるんですよ。思った以上に早い段階で当たってくれた。これならもしかしたらっていうことが考えられます。あるよ、シンプルバージョン、エントリーバトルシンプルバージョンが好みでございます。こいつはね、分かりやすい。来週が出てこなきゃもう大概なんとかなるはず。格変のバトルモードに突入したネッセ。しかしいきなり霊背景とかねえぞ。これ大丈夫か。マジでちょっと、ほらもう、ほら銃来たよ。なんだよお前、ふざけんなよ。いやいや、よーよーかーぶねー。銃に勝つのはマジで嬉しい。ありがとう。あ、しないんだ。オッケーオッケー、継続したから何でもよし。いやー、一発で銃来た時はもう、あ、もう終わったと思いましたけどね。辛くもピンチを切り抜けたネッスは大丈夫かい。はい、行け。オッケー、いただいた。オッケー、いただいた。もう大丈夫。ほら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 、どっこい、どっこいしょー。あー、そろそろ16来るかい。よし、前回と通して今日初めての16ラウンドね。あ、なんもねえけど大丈夫か。礼拝系、礼拝系とか大丈夫かな、これ。いや、こんなとこで終わってもらっちゃ困るんだよな。まあゼロ書いてんだよ。ああ、在住人出ちゃったよ。行ってくれ、行ってくれ。よっしゃ、おー怖い怖い。いや、こんな出てくるかね、君。君さ、よー来るね。怖いわ。よかったよかった。あ、まあ、よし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 。勢いに乗り始めたネッスはさらに、オッケー、よし大丈夫。金出た、金出た。50%しかない。あ、シェイク。ありがとうございます。そろそろ来るんじゃないですか。よし、よしよしよし、50%だからね、引いてもらわんと。これはちょっとやばそう。大丈夫か。ほら出たよ、大樹。
いやいや、今日2回勝ってますから、お願い。うわー、大獣使徒さんは強かった。マジか、早いよ。喧嘩しよう、喧嘩しよう、赤いので喧嘩しよう。それがいい、それがいいな、頼む。うわー、くそー、ナムさん。あー、やっぱ終わった。あー、残念、取れんだー、しょぼい。がっかりなネッス。しかしパチンコの神様はネッスを見捨ててはいなかった。あれ、キジオ、え、嘘、 F 型、おめでとうでございます。すごい、マジか、ちょっとビビった今のタイトル。しかもここレインボーになってますからね。おほほほ、わはは、派手、これは派手、激アツオンパレードだな、おい。あ、これ全シリーズ出るやつだ、初代全回転ね。なんと歴代エヴァシリーズが登場するアニバーサリー全回転発生。奇跡のガチャ。いやー、僕も初めて見ました。それでは皆さん、カットなしでご覧ください。いや、もっとよくいけた。最後の試写、始まりの福音、エヴァセブン、エイト、ナイン。わ、かっこいいな。テンでございます。おー、しびれる。いや、これだったらさっきの連チャン止まって本当良かったと思いますよ。いいもん見させてもらいました。よかった、びっくりした。しかし全回転だけでは喜んでいられないネッス、逆襲は始まるのか。テレレレンって、あれ、おい、頼むって。あー、危ねえわ。よし、よしよしよし、いいよいいよ。何になるか、背景きた。はい、いただいた、大丈夫です。最後まで引っ張るね。あ、それありがとう。いい感じ、この調子この調子。ありゃー、マジか、まあいいや。銃じゃなきゃ、銃、はあ、しょぼい、すげえしょぼい。いや、全幅、全幅です、これは全幅だと思うよ、信じるよ。君はだいぶ出たがり、息消沈のネッス。しかし先赤だったね。いや、うわ、ベスティーマーク、イエス、ベスティーマーク、とっつあったりいい音。これはストリアダがすごい。潜伏だったかは定かではありませんが、ネッス見事16ラウンド大当たりをゲット。当たんないですね。そろそろ、そろそろ波が来てもいい頃だよね。うわー、でもネッスさんは当たってます。すごいよね、本当に。なんで当たるの、どうして、なぜ。後半いいところのない塩の塩姉ペアだったが、当たった、ポカポカポカ、超面白かった。驚いてくださいよ。
き戻しあるよ。ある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 、まだまだ104まで、105ぐらいまでありますから。引き戻しはありませんでした。何箱あります？5箱と思って。後ろに 5? 後ろに5で、まだ続いてるから。いや、もうまだまだ高笑いが目に浮かぶよ、ね、一生懸命やったよね。やったやったよ。まあまあ、ということで、エンディングをお楽しみということで、はい、お疲れ様でした。一方、5連中の絶好調男ネッスは、ありがとう。こいつは気持ち、あ、カシャーン。でこれが16ラウンドですからね。いい、楽しい、ありがたい、いいパターンだこれは。このペース維持できれば、下手するとある。この後ネッスはやりたい放題。はい、大丈夫。はい、吐いて。よしよしよし、そうだよね、アップな。レイハイケ、よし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 。おい、4回目じゃねえか、おい、4回、わー、指投げてたよ。なんだ、もう一瞬だな、おい。核変転落の危機に陥っても、ダメなのかもしれない。わー、終わっちゃった。オッケーオッケーオッケー、ほいで、ブースです。ビスティ、ヘイビスティ、いい音、いい音。この後、出玉なしも含めて大当たりを12連まで伸ばし、実戦終了となった。ネッス、お疲れ様。流すのが楽しいですね。いや、嫌われちゃうな。実戦終了。お疲れ様でございました。さあ、というわけでですね、あれ一人なんか拗ねてます。いや、何言ってんの。お、お、一人じゃないですよ、私も拗ねてます。ああ、もう拗ねてるの確定ということで、二人とも拗ねてるということで。拗ねますよね、ちょっと、ね、そんなこと言ったら、うん、そうなん、俺は今見なかったんですけど、見てなかったんですけど、もう俺なんか空気が悪い、すごくやりづらい。はい、はい、というわけでですね、はい、いろいろありましたけれども、じゃあ早速結果が出てます。もう行きます。もう行きましょう、サクッと。それでは結果を発表しましょう。一斉にオープン。じゃーん。ネッセグコペアサダマ、プラス4255玉。そして、塩野さん、塩姉さんチーム、サダマ12740個ということで、今回は塩野さん、塩姉さんチームの勝利。そうなの、何これ。おい、おい、正直、なんで拗ねてんのかなって、ね、すごい不思議だった。これだからワンチャンあったと思ったよ。ありました。いや、だから勝ったんだなって。あれ、本当ですか。あのね、回ってないところで、いや、もう乾杯ですと、もう私もう、ま、もう参りましたと、このおじさん言うんだよ俺に。このおじさんの計算だと出玉が27000発なんで。このおじさんの計算だと出玉が27000発ぐらいで、うん、ここに1がつくんで、うん、2000発ぐらい負けたわって。ああ、なぜ。年上ですけどバカなの。ちょっと待って、いや、嘘ついたことにしてここ1本引いてもらっていい。なぜ。なんだよ。何？マジか。言ってよ、もう。究極手の開かれしが起きました。投資が、私がエヴァ一回も当たんなくて、ずっと突っ込み続けて減らしてしまったんですけど、ただ一個弁明させていただきたいのは、それでもキクリ打ってたおかげでプラスにはなったんで。そうね、そうね。すごい。思ってますかそれ。すごい。すごい。はい、じゃあいただきましょう。はい、というわけでこの結果を踏まえて、リンクでこうなっております。うわー、来たなー。おー、2
2桁得点に、まあ残念、うちらこれで終わりですもんね。そうなんですよ、これ以上点が増えることはまずないので1位は無理でしたね、はい、下手するとだから上がれない可能性も全然あると思いますよ、ね、一戦残ってるわけですもんね。はい、あと一戦、ただただあと一戦が兄貴だからね。いやでも苦手、超苦手ですよ。苦手だから握手でもしておきましょうか。あら、うん、雪解け頑張ろうね。雪解けしました。ありがとうございます。雪解け、はい、期待してるよ。してなかった、はい、雪解けさあ、というわけで次回も熱きパチンコバトルをお届けしたいと思います。はい、それでは本日は以上でございます。また次回お会いしましょう。さよなら。さよなら。豪華タレントたちが多数出演、人気テレビ番組が YouTube で見れる。充実のラインナップで配信、毎週火曜配信、ウイチとヒカルの面白いテレビ、毎週水曜配信、嵐と松本、毎週木曜配信、魚拓と男性の月とすっぽんぽん、毎週金曜配信、どうにか貧乏家族、さらに第3第4月曜サイトセブンカップの最新大会を配信、 YouTube オリジナル番組未公開シーンも定期で配信予定。メンバーシップに登録して限定動画を楽しもう。リクエストもどしどしお寄せください。サイトセブン TV。